や、それはないでしわからないものょ。あれじゃない？あウサミのローラルガーデン電波塔。そうだよね、あれ鉄塔だよな、電波。だってあれお家から近いから。消えちゃった。おいな。さあちゃん集中してみて。なんだクワガタだ。ああ、タモか。あれクワガタ、恐竜じゃない。クワガタ。見て、何あれ。あれじゃない？あ、マウンド祭り。